皆さんこんにちは、ワイワイラボの小野です。さあ今回ご紹介するガチャはこちらです。早速開けていきましょう。さあ今回はこちら、じゃーんと、ガシャプラモビルスーツ01です。こちらね、ガシャプラということでね、カプセルの中にプラモデルがね、なんと入っているというガシャプラですね。そして今回はこちら、ザクですね。確かですね、機動戦士ガンダムジオリジンのザクをデザインされてるみたいですよ。全部でね、4種類入っています。4種類入ってるじゃないな、全部で4種類あります。1つ目がシャア専用ザク、角がね入ってますね。そして量産型ザク、まあ、緑色のやつですよね、白黒ですけど、まあ、私はねこの量産型ザクが好きですね、まあ、ザク2って書いてますけどね。そして3番が高機動型ザク2と、これは黒っぽい感じなんでしょうかね。さらに4番でね、ザクウェポンセット、なんとザクだけじゃなくてこちら武器セットまでねあるみたいですよ。さあ中にはね、組み立て方が書いています。結構細かいパーツがありそうですね。うまく作れるかな。で実際今回は何が出たんでしょうか。これはこの色はおそらく高機動型ザクですね。量産型ザクが良かったな、まあ、高機動型ザクが出たみたいなんで、では早速こちらプラモデル組み立てていきましょう。さてパーツをね袋から出しました。まずはね、どこから組み立てていくのかな。まずは腕ですね。腕から組み立てていくから、これか、これ腕のパーツみたいですね。こちらから組み立てていきましょう。はい、まずは盾がつくやつですね。盾がないじゃないか。盾はどこだ、これだ、ありましたありました。まず盾ですね。一応番号もね書いてみましょう、細かくね。盾は6番。どうでしょうね、一応ニッパーも用意したんですが、ニッパーがなくても手でなんとか取れそうな感じですね。はい、まずはこの盾でしょ。盾と肩の部分、8番、8番はこれだな、この四角いパーツ、8番を取ってここにまずつくんだな。待って、まだつかないぞ。こうか、こうなるのか。はい、そして12番、ない、12番ちか、違うな、あれ12番ですってよ。どこだろう、12番さすな、10番手取り、あれどれだ、あれないんですけど、ありました。これ12、あ、11、12、あったこれね、これ分かりづらい、この腕が12と思いきや腕は11は11番で、これこのパーツが12番だ、分かりづらかった、ないかと思った。よし、12番をつける、ここにつけるのかな、12番。おっと、縦が取れちゃうぞ。これはこうでいいのかな、つけた、よし、つけました、12番。そして11番と15番が腕だ、これ11番、10番か、これ10番だから違うね、11番と15番、こっちが11番ですね、11番と、15番はこっちだな。15番、まずは11番と15番をくっつけましょう。よし、ギュギュッと押し込んで、よし、くっついた、腕ですねこれね。そしてこれをここに入れる、
よし。よっ。入ったぞ。OK。これで、これは右腕ですね。右腕が入りました。これで右腕完成という感じですね。ここね、肘の関節は曲がらないですが、ここ肩部分はね、動きそうですね。腕完成。そしたら、次は多分左腕を作りましょうね。じゃあね、左腕を作っていきます。まずこの腕を隠して、よしと。OK、左腕。で、今度はポイント部分17番、これを。よし、17番を続けてと。よし。そして14番、この四角い球。よし。OK、そしてこっち側には、まず26番の時だ。さあ、なんかね、スーパーマリンができそうなものが出てくる分、これを確認する。よし。OK。はい、これで完成ですね。腕がね、右腕、左腕。じゃあ体の部分ね、作っていきましょう。体の部分、これだな、これだこれだ。よし、これを取って、まあやっぱりね、ニッパーがあった方がね、作りやすいですね。まあ今回は素手でいきましょう。ボディと右側が4番。右腕の部分は4番だ。左腕の方は3番。まずは3番を。3番を。こうかな。こうかな。こんな感じにするのかな。これで、と4番ね。4番は、4番もこの穴開いてる方をね、表に来るように、体の外側に来るように。かな、こうかな。よし、これで OK ですか。5番と7番か。5番と7番、これ5番だな。5番と7番、5番をつける。5番をつける。背中の部分ですかね、体。よし、そして7番もつけましょう。おっと、パスが飛んでた。よし、拾ってきました。ふう。細かいパーツですからね、なくすと大変。そして7番。こっちか。こうだな。よし、よし、よし。OK。そして、多分これでしょう。腰の部分。よし。OK かな。頭つけましょうか、頭。これと、これか。よし。これをくっつける。頭は結構ね、ちっちゃい、細かい。よいしょ、入った入った。オッケーオッケーオッケー。ギュギュッとな。はい、ザフの頭ですね。物合いがちゃんと色がついてますね。これをボディにつけると。よいしょ、よっ、入ってるのかな、これで。オッケー。じゃあこれで顔が動かせるということですね。ちょっと首長い感じしますけどね。首長ザクって感じがしますけど、OK, OK. よし。あと背中の部分ですね。背中の部分は B4 と B2。B4 と B2。これ B4 かな ?B4 だ。B4 と B1、B2 をつけると。よいしょ。ここにつける。どの向きでつける?この向きかな?この向きでつければいいのかな。よいしょ、ここ入ってくかね、よいしょ、よいしょ、こっちか。反対でしたね、こっちでしたね。よいしょ。OK。もう一個。よし。もうこっちつけると。よいしょ。OK かな。ついたぞと。これが背中の場所ね、バックパックみたいな感じですね。で、これを
さらにここにつけますと。よしと。おっとっと、パーツが取れた。付け直さないと。よいしょ。よし、ついた。つきました。背中にね。バックパック、ついたーと。だいぶできてきましたね。さあ、ここまで来たら、あとは足か。足です。B5。B5 と、B5 と、B8、B8。これと9番、これか。9番もね、このアタッチメント用のジョイント用のパーツ、細かいやつ、これを、これをこうか、こうつけて、こうつける。よいしょ、 OK。足ですね。はい。右足かな。で、あとはね、靴の部分だな。靴を履かせましょう。24番。おっとっと、またパーツが飛んでった。今度は近くに落ちたんでね、すぐ拾えたぞ。足つけてと。よし。ということで、足もね、ちょっと角度つけれるみたいですね。グググッとね。はい。はい、右足、次左足。さあ、完成がね、見えてきましたよ。さあ、これで足、これは左足だな。左足をギュギュッと入れて、そしてこれ靴を履かせよう。よし、 OK。 左足ですね。で、あとはボディにくっつけちゃえば完成かな。じゃあ足からつけていこうかな。右足をつけて、よし。左足つけて、OK。さらに右腕、よし。そして左腕、よっしゃ。できた。できました。これが、高機動型ザク2です。できましたね。すごいですね。ガチャガチャから出てきましたけど、ちゃんとね、プラモデルです。可動部分はこの頭のところですね。お、取れちゃった取れた取れた。頭と、あと腕、肩部分ですね。肩部分。そして足が少しこの股関節のところと、あとね、足首のところが少し動きますと。はい、こんな感じでね、できてます。これでね、さらにウェポンセットがあれば、この手にね、武器を持たせることもできると。さらにね、ウェポンセットにはあれですね、台座もついてくるんですね。台座がついてくるんでね、ウェポンセットがあれば、このようにね、台座にね、つけることもできるみたいです。ということで、今回ご紹介したのはガシャプラモビルスーツ01でした。